こんにちは。日本学術書道会の田村貴壇です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いてみます。今日の言葉は亀は遊ぶ万代の峰です。亀は長寿の象徴であり、鶴と並んで吉祥を示す動物の代表です。その亀が古宝、古い峰に遊ぶというめでたい空想の世界を表します。今から亀は遊ぶ万代の峰を書いてみます。最後までご覧いただきありがとうございました。